ドラフローレスは、スペインヘレスデラフロンテーラ出身の歌手、ダンサー、俳優、ロマの血を引く、カディス県ヘレスデラフロンテーラに生まれ、ロマ文化の影響を受けて育った。幼い頃から、アンダルシアのロマ民謡の歌手や踊り子として活躍し、1939年から1987年まで、映画にも出演した。W ・マノロ・キャラコルト、 民謡番組を放送していた時代は、最も大きく成功していた時代で、彼とは1951年まで芸術上のパートナーだった。1958年、ギタリスト、アントニオ・ゴンザレス・エルペスコラと結婚し、3人の子を、設けた。長女ドロレスは、歌手、俳優のロリータ・フローレス。長男は、ロックミュージシャン、俳優、歌手のアントニオ・フローレス。次女は、俳優、 歌手のロサリオフローレスである。1995年、乳がんのため死去。72歳ボー遺体は、マドリードの W、セモンテリオデラ・アルムーデナにて埋葬された。彼女の死から少しして、精神状態が不安定だった息子、アントニオフローレスもヘロインの乱用により34歳で死去し、彼の遺体は、母親のそばに埋葬された。2007年、 1931年から1958年までの彼女を描いた電気映画ローラ・ラ・ペリクラが制作された。ありがとうございます。